死んだ少年。僕は愛も知らず、恐ろしい幼年時代の頂から突然井戸の暗闇に落ち込んだ少年だ。暗い水の手が僕のひ弱な喉を締め、冷たさの無数の霧が押し入ってきては、僕の魚のように濡れた心臓をあやめる。僕はすべての内臓で花のように膨れ、地下水の表面を水平に動いていく。僕の股の青くそい角からは、やがて頼りない芽が生え、重苦しい土をか細い手で這い上っていくだろう。青ざめた顔のような一本の木が、痛い光の下にそよぐ日が来るだろう。僕は影の部分と同じほど、僕の中に光の部分が欲しいのだ。